ただいま。ごめん遅くなって。はい、牛丼。今日遅くなってさ、料理作る時間なかったから牛丼でもいいよね。はい、まあダメって言ってももう買ってきちゃったから牛丼しかないんだけど。はい、お箸。こっちは私の分。塩がいる？はい。いやー、飲み盛りでよかった？もし足りなかったら私のあげるから。よし、じゃあ、あ、待って待って、ちゃんといただきますして。はい、いただきます。よいしょ。あ、綺麗に割れたよ。牛丼美味しそう。そうだ、お母さんから電話あったんだけどさ、宅配受け取ってくれた？うん、ありがとう。そう、おじいちゃんがね、みかん送っとけってお母さんに言ったらしくて、お母さんが急遽送ったらしいんだけど、みかんって生ものだからさ、再配達されると時間かかっちゃうから、よかった、早めに受け取ってくれて。まだね、緑のみかんなんだけど、すっごい甘いらしいから、これ食べ終わったら後で一緒に食べよ。温泉とかも行きたいね。え、また？またじゃないって、最後に温泉行ったの2週間前だよ。2週間も経ってるって。でもせっかくだから休みとか合わせてちょっと遠くの温泉とかも行きたいなぁなんて。ん？本当に？行ってくれるの？じゃあ休み合わせよ。いつが空いてる？私はね、いつかなぁ。でもさ、土日祝日とかは人が多いからちょっと避けたいよね。そうだね、急にお仕事入るかもしれないし。とりあえず返事だけ決めとく。うん、じゃあそうしよう。どこ行く？東京からだとどこがいいのかな。去年ねお仕事で箱根行ったんだけど、すっごい良かったから一緒に行きたいな。でもね、熱海にも行ってみたいなって思うし、秩父の方にも行ってみたいなって思うし、行きたいとこだらけかな。でもやっぱり温泉といえば箱根に行きたいかな。どっかいいとこないか調べとくね。お腹いっぱいになってきちゃった。うんふん。年末どうする？私は福岡に帰ろうって思ってるんだけど、帰省したりする？そっか、年末年始は東京にいるのか。じゃあ私も今年は東京にいようかな。せっかくだから一緒に年越しのカウントダウンしたいな。いや、本当はさ、何かつけるって連絡しようと思ったんだけど忘れちゃった。
ピングするのが好き。私はね、ネギ玉が好きだったんだけど、最近ね、キムチの美味しさが分かるようになったの。うん、辛いの苦手だったじゃん。でも、なんか牛丼屋さんのキムチは食べれるようになったの。でもあとね、豚汁がね、食べたかったんだけど、もう遅いからか豚汁売り切れだったの。まあ次は豚汁付きを。ちょっと待った、うん、明日は早く帰れると思うから、明日はご飯作って待ってるね。何を食べたい？じゃあ餃子にする。じゃあ明日餃子の種と皮作って待ってるから、一緒に丸めて包んで家で食べよう。明日はじゃあ餃子パーティーね。うん、うん、おいしかった。見て、完食ごちそうさまでした。